こんにちは、ヨークン町村チャンネルです。本日は東京都八王子駅周辺を散策する動画でお送りします。よろしくお願いします。駅構内の様子はこんな感じ。それでは改札口を出ていきましょう。こちら改札口の様子、いや人が多いですね。で、改札から出た様子はこんな感じ。八王子駅のコンコースの様子です。たくさんの方で賑わってます。駅はセレオという駅ビルが直結してます。では繁華街方面北口の様子、こちら側ですね。まず見ていきましょう。はい、北口を出たところからの様子ですが、こちら左手側にはたくさんの雑居ビルが埋め尽くされてます。で、正面の巨大な施設は八王子オクトーレ複合商業施設です。それにしてもでかいです。北口を出て右側の様子はこんな感じ。こちらも高層階の建物で埋め尽くされてます。駅前はペデストリアンデッキで構成されてます。どうでしょう、もうかなりの都会ですよね。八王子駅の外観はこんな感じ。さすが多摩地区最大の人口数を有する都市です。しかしね、ただの都会ではないです。街歩きをしながらその魅力に迫っていきます。ではまず駅から正面の通り桑並木通りを歩いていきます。左手の建物が先ほどの八王子オクトーレです。なぜ桑かというと、八王子は昔桑都と呼ばれたみたいです。江戸時代は養蚕、製糸、織物が盛んで町が大変にぎわったみたいです。まあ今もにぎわってますけどね、また違う栄え方かと思います。そう、そういう歴史があることもあり、こちら駅前に八の字をしたレインボーの板、あちらは絹織物をイメージした、虹の舞というモニュメントみたいです。さあ町歩きに戻りまして、もう少しまっすぐ進んでいきます。そうしますと大きな交差点があります。この横切る通りは国道20号甲州街道です。そう、八王子は甲州街道の宿場町としても栄えました。映像は甲州街道新宿方面、そして反対側、こちらは甲府方面です。まあこちらの通りもマンション群ビル群で普通に都会的ですよね。他、甲州街道沿いには屋根付きの商店街もあったりします。なんか都会なんですけどゴミゴミしてないのがいいですよね。ちなみに駅から伸びる桑並木通りをまっすぐ進みますと、道の駅滝山という東京都内で唯一の道の駅があるみたいです。ちょっと歩くにしては遠い距離ですね。一回駅まで戻ってきました。八王子の郊外はローカルな要素も含んでて、ほんとね、住みやすそうな街って感じですよね。では今度は北口から出た東方向、こちらに伸びる通りを歩いていきます。こちら東放射線アイロード、八王子駅前は東西を斜め方向に甲州街道までまっすぐ伸びる通りがあります。その間にも細い通りが張り巡らされてて、そこにもね、商業施設がたくさんある、そんなイメージです。反対側、西放射線 U ロードがおそらく最大級に栄えているかと思いますので、そちらは後に行きます。で、こちらの通りからずれた通りの様子ですが、こんな感じ。ひとまずこちらでラーメンをいただきました。ビールにラーメン、これはね、カロリー消費するためにまだまだ歩かなくてはいけません。とても美味しかったです。東放射線 I ロードをさらに進んでいきますと、京王八王子駅と駅ビルの建物が見えてきました。八王子の方は新宿行くときは JR 中央線と京王線どっちを使われるんでしょうかね。まあ、わかる方がいたらコメント欄で教えてください。こちらは京王八王子駅からすぐのところにある建設中の建物、おそらく公共施設かなと思います。で、ここの奥には閑静な住宅街が広がってて、なんかね、落ち着いた気分になりました。何度も言いますけどね、本当に住みやすそうな地域ですよね。それでは駅に戻ってきまして、今度は西放射線 U ロードを歩いていきます。ペデストリアンデッキを進み、エスカレーターを降りてこちらの通りです。今こう見えててもね、めっちゃ栄えてますよね。ではここを進みながら街の様子を見ていきます。こちらの通りに有名な饅頭屋さん、都饅頭のお店があります。八王子で有名みたいで初めて食べました。値段が高くなく数が多いなというのが印象的でした。で、中の白あんがね、これがまた最高でした。駅から近いので来た際は買うことをお勧めします。しかし西放射線ロードかなり栄えてますよね。ここで簡単に八王子市の概要をお伝えします。人口約58万人で多摩地域では最大の人口を有してます。先ほども伝えた通り絹織物宿場町で栄えたことから、西放射線 U ロードから少し入ったところには花町エリアがあり、料亭もあるみたいです。なんかね、味わい深いですよね。
駅前ユーロード入り口付近に戻ってきました。こちらの通りもすごい栄えてますよね。では簡単でしたが、ここで北口の散策を締めて南口の様子を見ていきます。その後に高尾山も登りますのでよろしくお願いします。はい、八王子駅改札前に戻ってきまして、南口の様子を簡単に見ていきます。コンコース内もご覧の通りいくつかお店がありまして、こちらオーパという複合商業施設とマンション群が目に入ります。こちらもペデストリアンデッキで構成されています。カメラを回して左側、こちらの大きな施設はジェイコムホール八王子、最大収容人数2021人の大ホールがあるみたいです。奥にある高層マンションはくっついてるのかな、まあ、こんな感じで下にも綺麗に整った広場があります。反対側にはビッグカメラもあって、南口もかなり栄えてるじゃんと思ったら、南口の駅のロータリーはこんな感じ。あれ、そんなね高い建物がなく、ちょっと落ち着いた街の形成をしてますね。でもここが八王子のいいとこだと思います。なんか地元に帰ってきた感を感じさせられます。やっぱ東京都23区とは違う雰囲気が出てて、そこがなんともいい味が出てますね。その他駅改札内には山梨のお菓子が売られている売店もありました。中央東線の車両も止まってて、都内でもね特に山梨、長野とのつながりを感じさせられるエリアに感じました。僕の動画で長野、甲府の動画もありますんで、よかったらぜひ見てください。それではですね、八王子市内の癒しスポット高尾山へ向かいたいと思います。さあ、中央線で八王子駅から2駅目の高尾駅、こちらの駅と高尾山はどちらとも八王子市内にあります。それでは京王線に乗り換えて高尾山口駅へ向かいます。はい、高尾山口駅到着です。ちなみに京王八王子駅からも乗り換え1回で行けるみたいです。だいたいどっちにしても接続が良ければ20分以内で着くエリアです。ホームから街の様子はこんな感じ。さっきの近代的な八王子駅前とは打って変わり、かなりのどかな雰囲気が漂ってます。お、あちらはトリックアート美術館と書かれてますね。登山だけではなく少し観光地エリアな様子も感じさせられます。駅中の様子はこんな感じ。いやー、いい雰囲気が出てますよね。こちら高尾山口駅付近も先ほどお伝えした立派な八王子市内、そして東京都。子供の頃は東京都はねビルしかなくてね、まして山なんか絶対ないと思ってたけどね、それは大きな勘違いでした。で、高尾山に向かう前にその手前の施設をいくつか映しました。まず駅構内にはね極楽湯の看板が、でなんと駅の中に通路が、これはね登山が終わった後にねほんと最高かと思います。あと駅からちょっと歩いた先にはこちらイタリアンレストランがあったり、高尾まんじゅうとかね看板もありますね。でさらに進むとこちらはお茶屋さんかな、なんかいい雰囲気が出てます。でこちらのお店のすぐ左隣に橋がかかってます。トロロ橋、令和元年だから最近できたんですね。まあとりあえずこちらを渡りますと、高尾山ケーブルカーリフト駅からまっすぐ伸びる通りにぶつかります。でその通りの様子はこんな感じ。こちらの通りはねお店が大変充実してて、まんじゅうおせんべい屋さんもあれば、こちらは漬物屋さんかな。でお隣のお店は高尾まんじゅう、コーヒー、あんみつと旗があり、お茶屋さんがあります。なんか登山まで行かなくてもこの辺りまで電車で来てブラブラするだけでね結構楽しめそうです。あとお蕎麦屋さんが結構多い印象を受けました。高尾山といえば名物とろろそばと書かれてますね。なぜねとろろかと調べたら、参拝者に精をつけてもらうことと、あと消化吸収がいいみたいです。すごいねこう理にかなってますよね。ぜひ皆さんも登山前には一杯食べてから行ってはいかがでしょうか。ということで、いよいよこちら正面にあるケーブルカー乗り場までやってきました。僕はね登山が苦手なんで、このケーブルカーで移動します。でこのね登った先に素晴らしい景色やグルメが堪能できるので、ぜひ最後まで見てください。白い旗で日本遺産と書かれてます。高尾山は日本遺産に認定されてて、なんでも東京都だと初みたいです。ではケーブルカーに乗っていきます。そう、ただのケーブルカーではありません。途中日本の鉄道における最急勾配が存在するみたいです。ちょっとね楽しみですね。でほら今見えてきたと思いますが、もう壁みたいになってますよね。この時急勾配になったら手すりにしっかり捕まってくださいとね言われました。
しかしね、紅葉の時期がね、すごい綺麗なんでしょうね。あ、ごめんなさい、自分のカメラがね、今反射して映ってます。で、高尾山ですが、標高599メートルの山、登山客数は年間約300万人と世界一みたいです。そう、山登りの初心者にもね、すごい適した山かなと思います。なんかね、偉そうなこと言ってケーブルカーで登ってますが、許してください。だんだんと勾配がきつくなってきました。結構怖いです。使用しているロープは安全率が10倍以上のものが使われています。万が一切れてもわずか2メートル滑っただけで止められる強力なブレーキが、レールを挟むとホームページに書いてありました。でもさすがに切れたらちょっと怖いですよね。ただ安全性は抜群みたいです。で、トンネルを抜けるとそこには高尾山駅、高尾山中腹エリアまで到着しました。高尾山駅からカメラを左側に向けると、おお、山らしい景色が広がってます。で、あちらは首都圏央連絡自動車道、千葉、茨城、埼玉、東京、神奈川をぐるっと回る高速道路ですね。この辺り運転した際はね、ぜひ高尾山を感じてみてください。はい、そして駅から右側はこんな感じでお店があります。天狗焼きをここで購入しました。高尾山はね、古くから天狗が存在しているとの伝説があるとか。駅から坂を登ったところにはお団子屋さんがあります。このタレがね、まためっちゃうまいんです。でね、これだけではなくて、この先まだまだ食べますのでお楽しみに。で、お団子屋さんのお隣、坂を登ったところには飲食コーナーがあります。ここはバーベキューとかビアガーデンとかもあるみたいで、ぜひホームページで営業日を確認して行ってみたらいかがでしょうか。山登りが苦手な人でも景色を見て楽しめますね。ほんと整ってますよね。なかなか山でバーベキュー、ビアガーデンとかありそうでね、ないと思います。こちら屋上階では、ここから景色を見ていきます。さあ、気になる景色はこんな感じ。ちょっとね、この日天気が悪かったんで微妙でしたけど、奥には八王子市街地あたりは普通に見えますね。天気が良いと都心群も普通に見えます。夜景も素晴らしいので、ぜひ実際足を運んでみてください。で、せっかく来たので景色を見ながら何か食べようと思います。美味しそうなメニューがたくさんありますね。ご当地ラーメン、刻み玉ねぎが入っている八王子ラーメンも良かったですが、さっきね、街でラーメンを食べたのでちょっとここは諦めて、ビールが欲してたので、こちら点々セットを注文しました。ホットドッグとビールです。で、このビールがすごくて、何ですかこの高さはというくらいの容器に入ってます。しかもね、底が結構深いですね。飲み応えがありました。八王子の景色を眺めながらしっかり全部飲み干しました。程よく酔っ払った気がします。でね、気持ちよくなったところでケーブルカーで下まで降りていきます。八王子名誉観光大使北島三郎さん、他京王線高尾山口駅周辺には高尾599ミュージアム、他割烹料理店、あとは高尾根という施設、結構ね、真新しくておしゃれな雰囲気、焚き火飯と書かれてます。ああ、ここに薪があって、こんな風に調理器具が用意されてるんですね。中庭はこんな感じでいい雰囲気が出てます。何度も言うようですが、ここは東京都、大都会というイメージにこういうエリアがあるのは本当に素晴らしいなと感じます。あとは宿泊できたり、レストランがあったり、他にもいろいろなサービスがあるので、ぜひ気になったらホームページを見てはいかがでしょうか。八王子は本当に都会もあり自然もあり素晴らしい街でした。以上、八王子駅周辺を散策する動画でお送りしました。この動画が良かったと思ったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴大変お疲れ様でした。